に与えてはいけない水3選。今から紹介する3つを与え続けると、最悪の場合、命を落とすので絶対にやめてください。特に3つ目は、散歩中に誤って飲んでしまう危険があるので要注意です。まず1つ目は、フレーバー水です。ミネラルウォーターにハーブや果物などを加えたお水ですが、犬が飲んではいけないフルーツやハーブが含まれている可能性がありまして、2つ目は炭酸水。誤って飲んでしまう程度であれば問題ありませんが、コーラやサイダーなど砂糖が含まれているものは超危険です。お腹が膨れやすくなる可能性もあるので注意してください。そして最後3つ目は、水たまりや海、川の水です。様々な雑菌や寄生虫、犬の健康への効果が解明されていない有害な成分が含まれている可能性があるので、散歩をする際は必ず水たまりを避けてください。他にも質問がある方はコメント欄で教えてください。